週末、ベトナムホーチミン旅行。人にもバイクにもお出迎えされた。コンクリ固まってなくて死ぬ。道、大丈夫そう？暑すぎたからグラブで移動。バインミーを食しに参りました。メニューよくわからん。うまそうなことだけは確か。内もかわいい。消毒もあって神かよ。チキンのバインミーとアイスティー。合わせて389円。安すぎ死ぬ。ありがとうカロリー。食った分のカロリー消費するために歩く。カロリー消費仲間たくさんいた死ぬ。お目当てピンクの大聖堂到着。一生バイク。くたばったからカフェで休憩。雰囲気めっちゃ好き。階段でカロリー消費。ビュー最高だけど暑すぎて死ぬ。2階席に避難したけど綺麗に見えるね。暑すぎてグラブとマブダチになったぜ。いい。